サイレン。リーフは美しい花の姿を持ちながらも致命的な罠を仕掛ける植物型の魔物です。彼女は甘美な歌声で獲物を魅了し、近づいたものを動けなくしてしまいます。歌声に引き寄せられた獲物が無防備になると、彼女は長いツタを伸ばして獲物を絡め取り、栄養分を吸収します。その歌は聞く者に安心感を与えるため、森の中で声を聞いた者は気づかないうちに彼女の罠に陥ってしまうでしょう。サイレン。リーフは主に密林や湿地に生息し、静かに獲物を待ち伏せています。彼女の花びらが揺れるたび、その甘い香りと歌声が森全体に広がり、逃げることはほとんど不可能です。